ライバルリーです。最近は雨も降らなくなってきてね、晴れた日が続いてね、やっと梅雨が明けたかって感じなんですけど、最近ニュースでなんだっけな、28歳の男性が女性に傘貸そうかみたいな声をかけた事案でなんか捕まったみたいなのをね見たんですけど、なんか僕の動画とか見てる人ならねよく聞く話なんですけど、僕も高校生の時に雨が降った時にさ、傘女の人に貸せるように2本持ち歩いてたってのはまあ有名な話なんですけどじゃマジやめてくれよなとか、それで捕まるらしいんで、なんか君たちが同じようなことをやって捕まった時に、いやライバロリって人が動画でやってたっつってたんでとか言うのだけは絶対にやめろよということで、対戦よろしくお願いします。ライボールとこれヒードランから入りましたね。ギャラドス以外は割とヒードランでいけそうな雰囲気あったんで、まあ、ドランから入ったんですけど、あと、ライボルトと、ヘルガーがね、上に2体並んでたじゃないですか。で、こいつらが多分メガなんですよ。ってかん、こいつメガじゃないの？マジ？ギャルドスがメガじゃないんだったら、ミミッキュ、まあ、いくらデューマイされても、ミミッキュで切り返せるんで、まあ、いけるかなみたいな感じだったんですけど、うわ、ギャラおるし、これギャラがメガ進化してくんのかなそんなおしゃれな戦術ある？ライボルトってなんかもう十中八九メガだと思ってるんだけど、ライボギャラ、ギャラって目がおらんやろ。ゴツメとかね、なんかそういう回復身とかのイメージが強いんですけど、さすがにドランで、ギャラに突っ張るのはやばいんで、ここ下げます。まあ、自信か、デューマイかわからんけど。おぉ、なになになに、誰ライボルトどういうことこれ、何読み、普通に自信とかで突っ込んできてよかったと思うんだけど、なんだろう、こっちの、交代を読んでライボルト出してきたってことですかね。こいつメガなのかな。やべ、てかそういうことか。ここでメガ進化してくんのかな。だよな。ワンサイクル目でメガ進化してたら、ここミミックに威嚇入ってないんですよ。で、ここでメガ進化圏切ることで、ミミックに威嚇を入れつつ対応することができるって。相手これ陽キャの攻め方じゃん。陽キャじゃん、相手。攻め方が陽キャすぎる。陽キャ。陽キャっていうワードではしゃぐ25歳男性。で、ボルトチェンジ打って、できて、これ誰で受けるんだろうな。まあ、ギャラドスですかね。威嚇二重に入れてうんぬんかんぬんみたいな。ただライボがメガ進化したってことは、ギャラメガじゃないんで、まあ、ここ研磨しとけばね、割とアドが、あ、ダンサーか。ダンサーは、ここ剣の前にしたんで威嚇込みで攻撃プラス1なんだけど、これ落とせるかな、ミミッキュ Z で。相手のサンダーの育て方とかにもよるけど、まあ、言うてミミッキュ Z、A 特化ミミッキュ Z ってまあまあパワーあるんで、ダンサーぐらいぶっ飛ばしそうですけど。あとこれね、まあ、今日の動画の主役はテッカニンですけど、これは多分テッカニンが活躍しそうな雰囲気あるけど、とりあえずミミッキュは長いんで、ここカットで。倒せるかなこれ。あ、オッケーオッケー、倒せるんだったらいいや。あとめちゃくちゃどうでもいい話なんですけど、動画撮るまで、まあ、てか僕動画撮るとこと寝る部屋一緒なんですけど、猫が僕のベッドで寝てたんですけど、ベッドってかマットレスの上かで寝てたんですけど、僕が動画撮り始めてからなんかうるさすぎたのか部屋出てかれたんですけど、でこれはまあ、影ですね。ミミッキの影プラステッカリンの高3が選ばれたんだけど、ちょまあ、テッカリン出したかった。テッカリン絶対活躍させてあげれたのに。対戦ありがとうございました。はい、ウルムンさん対戦よろしくお願いします。これは、ランドロスか、タスキかな。多分、まあ、タスキかどうかはわかんないですけど、ステルスロックランドロスから、まあ、あくび持ってるカビゴンで引っ掛きまして、まあ、オノノクスとか、バシャーモとか、アゴーヨンでね、抜いてくるパーティーだと思うんですけど、初手ランド読みでカメックス投げといて、まあ、アゴーヨンとか、カメックスだとね、ジャローダがめんどくさいんですけど、ジャローダはテッカリンで切り返していけるんで、まあ、カメテッカ、まあ、ラスト汎用的なクレセリアみたいな。カメックスを三日月の前とかでね、蘇生したりしてね、一番活かせるクレセリアにしましたけど、対戦よろしくお願いいたします。カメックスから入って、いや、テッカリンをね、活躍させてあげたいんですよね。まあ、今日テッカリンを使ってる理由としては、まあ、特に理由ないんですけど、はい。ま、僕が使ってるポケモンに理由ないですね。基本的に中ポケ禁止道とかの方は、まあ、それぞれのポケモンに採用リーグがあるんですけど、まあ、普通のこういう、まあ、レート動画の方はね、まあ、なんかその日暮らしみたいなとこありますね、正直。で、カメックスメガ進化させて、ま、タスキとかだったら無理やり突っ込んできそうですけど、トンボからカビゴンとかに繋いでくる可能性もあるかなと思ったけど、ステルスロック、まあ、突っ張ってくるってことはね、タスキですかね。ちょっとスプライトを飲みつつ、ちょっ
ょっとやっていこうと思うんですけど、暑いんでね。まあ、皆さんもちょっと、ジュースとか、まあ、朝方見てる人は、コーヒータイムにでも見ていただければね、幸いですけど、まあ、これアクアジェットでぶっ飛ばしてくる。あー、悪事警戒してくるか。カメックスの悪事ってなんか入れてない人は入れてないんで、まあ、警戒してこないっていうか、切って、ワンチャン切って動いてくるかなと思ったけど、しっかり警戒してきて、これカビゴンで波動弾じゃ多分飛ばせないんだよな、この、おデブちゃん。まあ、飛ばせないっていうか、飛ばせないのは当たり前なんだけど、どんくらい入んだろ ?3 分の2。入らねえ、マジで。跳ね返されたわ。腹に。腹に波動弾ぶち当てたけど、ボヨヨヨヨー効きませんけどーみたいな感じで、ちょっと、なんかしたかみたいな感じであくびぶち込まれて、まあ、これ眠らせてもいいかな。いや、水の波動を打つか。混乱したらアドなんで、まあ、カメックス最悪眠ったとしても、まあ、裏のクレセリアのね、三日月の前とかで、まあ、切り返していけるんで、水の波動を打って、あくび連打だとは思うんですけど、あ、リサイクルだった。あくび連打かなと思ったけど、ここリサイクルなんだ。うわ、だったら引けばよかったな。ちょっともったいないことをしちゃいましたね。ステロダメージが入るだけなんで、僕側が交代してもね。と思ったんですけど、リサイクルだったら、あくびシャットアウトできるし、引くべきだったんですけど、まあ、ここはちょっと一旦クレセリアで。カメックスはね、場に残しときたくないですね。ノノクスとかの起点になるんで、アーゴヨンとか、どっちで来るかわかんないけど、多分どっちかだと思うけど。亀戻します。まあ、ワンチャンこっちの交代とか読んでるんだったら、まあ、そのまま突っ込んでくる可能性はあるけど、あとステロが痛いな、ステロが。あ、ビンちゃん引っ込める。で、裏、ラスト誰ですかね。いや、ノクスか。ノクスは、ちょ、だるいなぁ。おののくさりなんだよな。肩破りでミミッキの化けの丘が貫通してくるんで、ミミッキも出せなかったっていうね。ユーマイ、ドラゴン Z っぽいけど。まあ、デンジャー打って、クレスエは HP 特化なんで、1枚、オノノクスのドラゴン Z 激鱗は、まあ、言うて耐えるとは思うんだけど、これ、やられたくないのが、もっかいデューマイですね。いや、まあ、どっちも変わんないか。普通に殴ってきても、もっかいデューマイでも変わんないか。これ、デンジャーがね、弱体化したせいでね。いや、だよな、オノノクスの方が早いよな。デンジャーでまひらせたとしても。うわ、これまひらないときついな。で、冷凍ビーム打つんですけど、確認取れてるかなこれ。クレセリアってマジでパワーないから、レイビー2発で、落とせないんかーあー、これバグらないと。てか、1回だけじゃダメだ。2回ぐらい、デンジャーバグしてくれないと、マジで突破できないっていう。あー、まあドラゴン Z だよな。うわ、しかもしっかり動いてくるしね。これは、まあ2枚のドラゴン Z なんで、さすがに、クレセリア消し飛ぶんですけど、まあ言うてデンジャー入れてたら、まあワンチャンありますね。まあ、テッカリン、死に出しでテッカリン、こっから出すんですけど、テッカリンがね、身代わり覚えてるんですよ。で、まあ、身代わり、連打しとけば、いずれまひるっていうね。ただ、マジでランドロスに石巻かれてるのがしんどい。ハエ野郎、マジでステルスロック4倍で入っちゃうから、HP 半分えぐられるんですよね。このハエちゃん。風前の灯火ですよ、もう。人間にパンチされた、ハエ叩きで叩かれた、弱ったハエかのごとくか弱いちょっと肉体になってますけど、羽もバタバタして震えてますしね。何言ってんだこいつ。で、身代わりやって激鱗、あ、激鱗はでもアドだな。激鱗アドですね、これ。あれもあれか、リュウマイ激鱗地震鋼技アイアンテールみたいな技構成だったら、まあ、激鱗しか打てる技ないか。命中率とか的にも。で、もう一回身代わりやります。こう、バグれ、バグれ、バグれ。さすがに相手のオノノクス動きすぎでしょ。これ4回目とかでしょ。デンジャーって 25% で動けないんでね。4回。あーい、お茶。あーい、お茶ねー。ちょ、混乱しねえかな。これ混乱してくれたら、もう強気に剣の前積んでいけるんで、一気に抜きにかかれるんですけど、なんで混乱しないんだ。ちょっとやめろ。おい、やめろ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 。テッカリン活躍させてくれ。頼む。ここはもう研磨。ここはもう研磨するしかないんで。どうせオノノクス一撃で落とせないんでね。吸血とか打っても。で、ここで研磨しとけば、ランダムカビも打ち抜けるんで、はい、お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。てか、俺、あれなんだけど、混乱と麻痺でしょ。いや、まあまあ、それはね、それこうなるんですよ。混乱と麻痺だったら。ただ、ただワンチャンあるか、これ。オノノクスがバグってくれて、レイビーでオノノクスしょれたら、波動弾でカビゴンがね、ワンチャン落とせそうな雰囲気あったんで、まあ、うまいことやればね、うまいことやれば落とせそうな雰囲気あったんで、
まあでもここで相手のオノノクスが動いてくるんで、終わりなんですけどね。対戦ありがとうございました。ちょ、待って、ハエじゃねえ。なんだっけ、名前忘れた。あ、テッカリンか。テッカリンマジで活躍させてあげれないんだけど。ちょ、まだやるわ。絶対に救う。テッカリンは俺が救う。はい。翔さん対戦よろしくお願いします。これは、テッカリン初手いきますね。僕のパーティーね、電気技向こうがいないんですよ。一匹も。相手のカップコケコが初手に出てくるのを誘ってるんですけど、カップコケコはテッカリン倒せるんで、テッカリンから入って、一応ランドがめんどくさいんで裏にカメックス、ラスト化けの皮ってなんやかんやできるミミックみたいな、これで行こうと思うんですけど、ギャラがね、ちょっと重いですね。まあそこら辺はうまいこと対応していくということで、対戦よろしくお願いいたします。相手がカプコケコから入ってくる前提の進出してるけど、普通にさっきみたいにステロ巻くためにランドとかから来られたらめんどくさいと思ってたけど、カプコケコから入ってきてくれたんで助かりましたね。ただもう普通に地面 Z で、テッカリの地面 Z ってなんかぼちぼちいるよね。ぼちぼちいるから、なんかワンチャンしっかり警戒してくる人だったらランドとかに交代して攻撃かわしてきてもおかしくないんだよな。おお、相手の人しっかり考えてくるな。これおやめてやめてやめて、あ、地面 Z 読みでランドロスとかギャラドスに引いてくるの、マジやめて。通させてくれ。ここ最初で最後のチャンスの可能性ある。マジで。よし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 。これは一撃ですね。さすがに。タスキとかじゃない限り。穴を掘る地面 Z で威力いくつだったっけな。なんか一旦貯める技、その空を飛ぶとか穴を掘るみたいな技って、Z 乗せるとなんかかなり火力上がるんですよね。まあ飛ばせるとは思うんですけど、あとめちゃくちゃ話変わるんですけど、ハエの、幼虫って皆さん見たことあります？僕、小学何年生やったっけな、なんか2年生か3年生ぐらいの時に、マジクソき、バケツの中にドブ水放置して、多分どれぐらい置いてたんですかね。なんか1ヶ月ぐらい置いてたのかわかんないですけど、なんか久しぶりにそのドブ水入れたバケツ見たら、なんかマジ気持ち悪いよ。ハエの、子供。なんか、まず軍団なんですよね。なんか集合体恐怖症みたいなやつには絶対無理だし、絶対耐えられないし。ちょ待てよ。とりあえず、これ身代わりから入ります。相手のウルガモスが、超舞か、普通に攻撃してくるかわかんないけど、ああ、超舞ね。オッケーオッケーオッケー。ねえ、まあ、相手超舞にして素早さ上げたところで、まあ、あれなんですよね。こっちのテッカにも特性加速があるんで、まあ、身代わりを置いとけばどうにかなると。で、ウルガモスは虫のさざめきっていう身代わりを貫通する技を覚えてるんですけど、まあ、そもそもテッカリに対してね、虫技って4分の1なんで、さすがに1回待ってたとしても、さざめきでこの HP から落ちることないんでね。まあ、ここは剣の前を積む余裕があるんで、剣舞積んで一気に圧かけていきます。ね、ハエ、あ、引っ込めた。ハエの幼虫、軍団でいて、一匹一匹がうねうねしてるんですよね。なんかちっちゃいね、ナメクジっていうか、なんかミミズみたいな感じですね。あれがなんか水の中でうねうねしてて、マジで気持ち悪かったんで、そのバケツに入ってた水、全部、水道に流して殺しました。殺したっていう言い方は良くないな。死んだのかな？で、もともと水の中で生きてたポケモンだから、なんかまあ、水道とかで流しても結局、水じゃないですか、行き継ぐ先。あいつらなんだかんだで生きてそうだけどな。うん。逃がしてあげたっていう表現の方が正しいかもしれませんね。まあまあ入りましたね、これ。一回剣の前した吸血で。でも確定2発取れてないのはね、ちょっとだるいけど。滝登り。まあでも相手牛舞する余裕ないんでね、これ。牛舞したところで、テッカリンもね、特性加速で素早さガンガン上がってくんで。まあ、十分かな、活躍としては。ねえ、これワンチャン、てかこのまま本当はね、ギャルドスも持ってって欲しかったんですけど、まあさすがにそこまでのパワーはないということで。で、血を吸って、吸血って血を吸う技ですよね。でも、ハエって血吸わないよな。皮チーするけど。で、滝の森じゃねえ。なんでここ氷の牙なんだ？氷の牙でお前死ぬのかよ。氷の牙って威力65だぞ。で、抜群で130。耐えるかなと思ったけど、なんか、普通に死にやがった。で、耳切らして、これね、あ、じゃあ、剣舞、いや、剣、裏のウルガ考えると剣舞したいな。あのね、カメックスってね、ウルガモスに対マンで負ける可能性あるんですよね。まあ、だから、ここでミミックで剣舞をしておくことで、まあ、ウルガモスにもね、圧をかけていけるようにしておきたいんですけど、メガギャラドス、これ多分影打ち読みとかなのかな、まあ、メガ進化しとけば影打ち耐えるんで、多分ね、悪タイプ入るし、この HP のギャラドス多分影打ち耐えるんで、で、剣舞、
で、てかこれ相手がメガ進化してくれたのはね、こっちからすれば結構ありがたいですね。なんでかっていうと、そう、化けの皮が残るんですよ。ダメージは受けるんですけど、化けの皮が残るんで、まあ、これはどっちかというと、アド。で、D クロ打って、まあさすがに落ちると。で、相手のラス1ウルガモスで、まあ勝ったと思うけど、いやワンチャン負けがあるのが、シャドウクロウ。で、このミミック Z、ミミック Z なんですけど、まあシャドウクロウ打ってもミミック Z 切っても、ウルガモス一撃で倒せないんですよね。で、ウルガモスってなんか回復キロミとか持ってる方が結構メジャーなんで、なんか攻撃した際に、火炎瓶、炎の体で火傷したら、あれなんだよな、超前で、え、うざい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 、イラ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 イ、おいおい、マジマジ、フラグじゃないって、これ超前の起点になるって。あ、でもあれか、回復キロミじゃないのか、危ねえ、助かった。これでパクパクパク、回復キロミでーすみたいな感じの方だったら、ワンチャン押し切られる可能性あったんですけど、まあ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 。回復気のみじゃないんだったら、またこれも影打って終わりなんでね。おい！対戦ありがとうございましたということで。まあ、もうそろそろ夏休みのキッズ多いと思うんですけど、8月から僕もね、本気出そうと思うんで、応援よろしくお願いしますということで、それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら！